拡散部の選挙で VTV。 皆さんこんにちは、日本共産党拡散部の小陽野陽子です。皆さんこんにちは、拡散部長です。陽子さん、今日はグレーのスーツなんですね私たち拡散部がお届けする選挙で VTV も第4回目、後半戦に入ったからちょっと気分を変えてみたのよ。なるほど、でもお似合いですよありがとう、部長もスーツお似合いよ。本当ですか。さあこの選挙で VTV、 もともとこんなキャラの私たちが VTuber になって日本共産党の議員にインタビューする動画コンテンツなんです。テーマはこの6つ。第4回目の今日は参議院議員党副委員長の山下良樹さん。テーマは安心して働ける社会を。もちろん私雇用の陽子がインタビューしてきたわ。それでは行きますよ、日本共産党にインタビュー。こんにちは、拡散部の雇用の陽子です。日本共産党にインタビューのお時間がやってまいりました。今日はもっと安心して働ける社会をおテーマに、日本共産党副委員長の山下良樹さんにお話をいただきます。山下さん、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。コロナ禍が続いて非正規労働者が苦境に陥っていますよね。職場の上司に明日から来なくていいよと言われたとか、シフトが減らされたのに休業手当が出ない、コロナ禍の下で、多くの非正規雇用労働者の、仕事が失われ、生活困窮に陥っている方が多いですね。でなんでこんなことになったのか、これ自然現象じゃありません、労働者派遣法を作り、派遣労働を原則自由化し、そして製造業にまで派遣を解禁するなどですね、労働法制を次々規制緩和してきた長年の自民党政治の結果なんです。でその背景には財界大企業の強い要求がありました、こんな社会の歪みを変えるためには人間らしく働く雇用のルールを作ることが待ったなしだと思ってます、シフト制労働者であってもウーバーイーツみたいなギグワーカーであってもですね、ちゃんと賃金が保障される、権利が保護される、そういうルールをですね作る必要があるし、中小企業の支援とセットで、最低賃金1時間1500円を作りたい、誰もが8時間働けば普通に暮らせる社会を作るために共産党伸ばしてくださいと訴えていきたいと思ってますね。山下さんは3月の国会の質問でシフト制労働者について質問されました。シフト制というのは勤務日や勤務時間がですねその都度決められていく勤務形態のことなんですけども、実はすごく大事な役割をそれぞれの職場で果たしているということが、たくさんの方に話を聞いて分かったんです、シフトが減らされて休んでいるのに休業手当が出ない、それから直前までシフトが確定しない、大概3日前なんですよ。でもうひどい場合当日の朝今日来てくれと、そうするとね皆さんお友達と約束ができないって言ってましたね、来週の予定を立てられない、いつシフトが入るかもわからない。陽子さんもね遊びたいじゃないですか。ですね、友達と約束してその予定が立てられない働き方、それはね本当きついですよ。そうですよね、それから確定していたはずのシフトが、突然キャンセルになっても、何の保証もないとかね、シフトがなくなりました、あなたのシフトはゼロですと言えば、もうシフトがなくなったんだから休業手当はないですよと、シフトがなくなっただけだから解雇予告手当もいりませんよというね、普通の労働者だったら保障される権利がね、全部シフトがなくなっただけじゃないかということで侵害されてるんですよ、でところがですね、私これは今回質問するにあたって調べてみて驚いたのは、 EU ではねそういう悪用はできないようなルールが2019年に EU 指令として作られていたんです。例えばね、通知義務ってありまして、最低保障賃金支払い時間数っていうのを決めるべきだと。だからあらかじめね、私は週月水金それぞれ5時間ずつ働きますよと、あなたはそう働いてもらいますよってことを契約で書いておこうじゃないかと、そうすると突然シフトゼロってことは絶対ありえない、あるいは事前最低事前告知期間、取り消しの最終期間ということがあって、もう突然前の日にね
明日シフトに入ってってことはダメだと。それで日本共産党はですけれども、労働者が安心して働ける社会を作るためにどんなことを考えているんでしょうか。やっぱりね、今回みたいにコロナ禍でね、非常にしんどい目、苦しい目に遭っている労働者がたくさんいるじゃないですか。そういう困っている人たち、困っている労働者ほっとかないっていうのがまず何より大事だと思うんですね。それ目の前で困っている労働者がいるのにほっといてね、労働者の権利を守るルールを作ろうなんて、それは嘘ですよ。2つ目にね、やっぱりルールを作るっていうことですよ。でこういうことが職場でずっと広がるのはね、経営者がたちが悪い人だからではありません。いくらいい経営者の方であってもね、やっぱお互い企業同士競争してますから、みんな正社員でみんな使い捨てなしでっていうふうに一つの企業だけやろうと思ったら競争に負けますから、国会の中でね、もう大企業からがっぽり献金もらっているような政治家、政党が大きい顔してたらこういうルールはできないので、ぜひ共産党を伸ばしてもらって、働く人の声を守る、権利を守るルールを作りたい。これは2つ目です。3つ目はね、ルールはできたら自然に職場でね、権利を守ってくれるかというとそうじゃない、やっぱりね、ルールを守らせる戦いが職場では必要なんです ね、 そうですね。だからそういう職場で戦う人たちを応援するっていうのが3つ目の共産党の役割だと思ってます。とても心強いお話でした。それでは最後に、いよいよ総選挙ですが、総選挙に向けて山下さんから一言お願いいたします。はい、本当に大事な政治をゴロッと変える大チャンスの総選挙ですので、働く人たちにとことん味方する党、そしてとことん共に戦う党、日本共産党をどうか伸ばしてください。共に人間らしく働ける社会を作ろうではありませんか。よろしくお願いします。山下さん、どうもありがとうございました。日本共産党にインタビュー、次回またお楽しみに。ブイブイ。さあ、次はメッセージブイのコーナーよ。ここのブイはビデオのブイだね。今日ご紹介するのは、衆議院選に向けて制作したプロモーションビデオ、何より命、ライフです。市委員長の熱いメッセージをお聞きください。それではどうぞ。国民の声を聞かない政治が続き、コロナ危機は冷たい社会の姿を浮き彫りにしました。パート、アルバイト、派遣、非正規で働く人たちが切り捨てられています。中でもひどい犠牲を強いられているのが女性と若者です。人々が諦めたり絶望したりする、自己責任を押し付けることが政治の仕事でしょうか。すべての人が安心し希望を持って暮らせる、すべての人が自分らしく生きていける、そのための仕組みを作る、それが政治の役割です。未来は選ぶことができます。あなたは決して一人ではありません。あなたの声を必ず国会に届けます。みんなが希望を持って生きることができる社会を作るために、最低賃金1,500円、学費半減、入学金ゼロにします。気候危機の打開のために、省エネ再エネ組み合わせ、石炭火力と原発はなくします。ジェンダー平等の日本、ご一緒に作っていきましょう。そして核兵器禁止条約、唯一の戦争被爆国、参加しようじゃありませんか。未来は変えることができます。そのための選挙です。私たちは今度の総選挙で多くの国民の皆さんと力を合わせ、他の野党の皆さんとも力を合わせて、政権交代を実現し、新しい政権必ず作る決意です。野党共通政策合意しました。平和、暮らし、ジェンダー、民主主義、20項目の立派な内容が確認されました。そして新しい政権が作られた時には、日本共産党はこの共通政策を実行するために閣外から協力する準備は整いました。どうか皆さん力を合わせて政権交代やろうじゃないですか。未来をみんなで作ろうじゃありませんか。いかがでしたか。私は熱いものが込み上げてきたわ。僕は泣いちゃいました。さあ、
第4回の放送も終わりがやってきました。もう4回もやったんですね。自分で自分を褒めたいです。まだよ、自分を褒めるのは選挙が終わってからよ。はい、ストイックだな。さあ、番組はいかがでしたか。ご覧になって日本共産党にピンときた方は投票へ。期日前投票もやってます。比例は日本共産党へ。それでは次回第5回もお楽しみに。選挙で V、 またね。